こんにちは。洗車をしてきました。スタンドで上がってもらっただけですけど、ホイールの方はあんまりうまく洗車してくれなかったので、スイスバックスで綺麗にしました。かっこいいですね、オレンジの。やっぱりあれかな、新型アレックスの展示してあった350もこのオレンジでしたかね。ではこのままエンジンかけてみましょうか。こんな感じでね、GoPro つけてるんですけど、ではコップラじゃなくて、ではここから GoPro くんに任せたいと思います。ダラダラ喋りビデオでございます。そういえばですね、もうちょっとなかなかこの時期になってくるとコンテンツ不足で、今気温10度あるんですけど、ちょっと風が強くてね、上開けられないような感じなんで、クローズドで、GoPro も結構ちょっと前の、いつもよりも前に取り付けて、上が開いてるかどうかわからないような感じで、この時間だとね、ちょっと太陽が沈みかけてきてくるんで、ちょっと西に向かうんでね、日差しが眩しく入ってきちゃうかもしれませんけれども、そういえばですね、お前さん IS500 と RX の抽選はどうなったんだというご報告をねしてなかったと思いますけれども、 IS500 はね何の連絡もなくで翌日かな、なんか SNS で当たったなのなんだのかんだのって言ってる翌日に電話したら、すいません外れましたとかって言って、これねサンバイザー見えます？サンバイザー入ってるかな。サンバイザーこれしかないんでね、あれですよね、ロールスロイスみたいにここに2段になってくれればいいですよね。ベントレーとかロールスロイスでこうサンバイザーが2段になってるんです。こうやってもう1枚出てくる。ね、RX はですね、見事落選でございましたで、メーカー枠の抽選っていうのはなんか11月中だったみたいですね。で、12月のディーラー枠っていうのは私のディーラーではなんか他のディーラーとかね、なんか3回抽選があるとかって、マサルさんとかね、マサル TV のマサルさんなんかは3回抽選があるとかっていうことで聞いてみたら、いや1回ですよってことで、なんか埼玉は1回らしいんですよ。なのでもう外れはもう外れで、もうオーダーするんだったらば普通のオーダーになりますと。で、いつオーダーできるかは分かりませんってことでしたで、もし当たったらばIS500 と一緒のような感じで春までにはなんか納車されるらしいですね。で、私の方は見事に落選してしまいまして、当選したらしたでどうしようかなっていう感じでしたんですけどね。500の、パフォーマンスっていうんですか、パフォーマンスっていうのはクラウンのことなの？クラウンって私試乗しましたけど、 RS アドバンスのあれのもう一個上のなんかスポーツっていうのがありますよね。ポルシェのマカンみたいな、なんかそれがまだありますよね。なんか種類がいっぱいあってね、なんかセダンがあって SUV があって、でなんかスポーツがあって、あともう一種類あるでしょ、クラウンって。それはまだ買えないんですかね。スポーツっていうのは仕様は、アドバンスと同じエンジンなんですかね。あそこのコツンとぶつけたところはなんか部分塗装でね4万円ぐらいで治るってことなんで、それだったらあんまり変なシールだのなんだのかんだの、バンパー総特価しかありませんよっていうんだったらいろいろ遊ぼうかなと思ったんですけど、そこをね部分塗装でなんとか治るってことだったらあんまり下手なことしない方がいいかなってことと、あともうだいぶちょっと気持ちが落ち着いちゃってね、いいかみたいな感じになっちゃってて、もうこの時期になってくると洗車もねなかなかきつくて、ちょっとね今月時間がなくてね、またちょっと仕事が混んじゃってて、本当はね月曜日かな、日比谷のレクサスミーツに行っ
て IS500 のね試乗の予約をしてたんですけど、ちょっと体調がね思わしくなくてちょっとキャンセルして、で今でもあそこになんかハリウッド映画にねこの LC コンパチブルなのかなが特別ラッピングしたものが登場するんでしょ、映画内に。まあガチャンガチャンってぶっ壊されるこうような感じじゃなければいいなと思っていますがそのラッピング車が展示してあるっていうんでね、ちょっと行ってみたいんですけど、土曜日東京に行く用事があるので、まあ体調にもよりますけど、まあ S500 をね乗れればそれをまたコンテンツにしようかななんて思ってたんですけども、ちょっと体調が思わしくなくて乗りに行けなくて、でね今ちょっと今日はねちょっと風が強くて上開けられないんで、いつもはね屋根を開けた状態を見てもらおうと思って、結構後方にね屋根が開いてる状態でこの上の方から空が見えるような感じのアングルで GoPro を取り付けるんですけども、その影響かどうかは分かんないんですけど、オープンにして窓を上げて、でその窓に GoPro の純正の吸盤で貼り付けるタイプでくっつけてるんですけど、ウィンドウの支柱があるわけじゃないので、ただ単にウィンドウのドアの方に取り付けてるね強度でステーで強度を保ってるだけなんで、まあ、この GoPro もまあちょっとメディアモジュラーつけちゃうとそこそこの重さなんで多少影響あるかなっていうふうに思ってたんですけども、そのせいかどうかわかんないけど、こう今窓を閉めてるじゃないですか、まあ、多少ガタゴトって音がするかなと思うんですけど、段差を乗り越えた時にねガサガサっていうようになってきたんですね。なのでねちょっとね、ただねこれGoPro 取り付けるところがないんですよね。でヘッドレスト、まあ多少ヘッドレスト上に上がって支柱が出るんで、そこでなんとかかんとか真ん中辺にね持ってきてステーを伸ばして取れるかなとも思うんですけど、そうするとこう声が入んないじゃないですか。でローデでしたっけの3万円ぐらいするようなワイヤレスのマイクを買うほどでもないですしね。あ、そういえばね空気圧がねだいぶ低かったっすね。なんかねそういえば空気圧がいつも200ちゃんと230なんですよ、エンジンかけた時はね。で走ってくるとまあこんな時期でも回転が上がってくれば温まってくるから、ちょうど走ってると240とか250とかで、高速とか走ってるとどんどん高くなるんで260とかになるんですけど、なんかねいつもね右側ばっかりがね、右側が250の左側が240、まあ、エンジン始動したばっかりの時は冷えてる時は左側が230の左の2本ですね。後ろがちょっと減ってたのかな。で右がねちょっと高めだったので、そうだと思って、車の空気も入れられるような携帯型のね電動ポンプもあるんですけど、クソ時間かかるんでスタンドで空気圧、まだ1ヶ月点検の時も空気圧は見てもらってると思うんですけども、で測ってみたら多分210とかだったですね。そのスタンドの空気圧計ではですよ。無駄なシフトだここは無駄なシフトダウンポイントです。もう一回読んでここにはね何回も言いますけど一足に落とさない方がいいです。で今ね280で、スタンドでね250、4本とも250入れて、で今センサー上は280で、あんまり高くするとね乗り心地がね悪くなっちゃってどうかなと思ったけど、なんかこの空気圧ちょっと高めに入れた方が逆に乗り心地がいいというね。でこう GoPro をここに窓につけてるじゃないですか。だからね段差でねなんかねガシガシ言うようになっちゃって、さっきねいつもはこう11月ぐらいまではいつもオープンで走ってたので気になりませんでしたけども、クローズにするとねちょうどね
リアのガラスとフロントのガラスが合わさってるあたりのところからね、段差でね、ちょっと異音がするようになってしまって、で、まあしないときはしないんだけど、で、空気圧高くするとこう乗り心地がゴツゴツするから余計するかなと思ってましたけど、まあ確かにちょっとね、今280、これだとコンフォートでもかなりコツコツするから、ちょっとやっぱし上げすぎかな。まあもともとがね、ただハンドリングはやっぱり空気圧が高い方がいいですね。まあ今の時期っていうのもありますけどね、ちょっとちゃんとね、空気圧200、冷感じで240ぐらいにしようかな。ちょっと上げすぎたかな。ちょっとコツコツしますね。基本ね、オープンで走るっていうのが基本なんで、ホロ車なんていうのは、ホロ閉めたところはガタゴタ言うんですけど、ボクスターもね、結構ホロ閉めた時はガタゴタ言ってましたし、まあ、スピードスターってあるじゃないですか。あれなんか、雨ダダ漏れしてくるんですからね。まあそんなのに比べれば全然。だけどやっぱりレクサスですからね。クローズドの時は、屋根を閉めた時はちゃんとクローズドボディと同じような感じでね。今回のね、RX って3列シート発表になりませんでしたよね。やっぱ不評で売れなかったんでしょうかね。まあ確かに、まあ荷室がね、今回のRX はだいぶ広くなったんで、前期 RX はね、若干荷室狭かったですから、シートをね、前後できたんで、前のやつもね、私が乗ってたんです。それを前にすればだいぶ後ろ広かったですけど、今度の RX は3列シート、ね、誰も話題にしてませんけれども、3列シートは出ませんでしたよね。出るんですかね、マイナーチェンジでね。マイナーチェンジでね、デコは引っ込むと思います。はい。多分ね、不評で。のこと言うと、当選しなかったからやかみだなと思いますけど。でもまあ NX 注文してるんで、NX でいいかなって感じですね、私ね。NX のバージョン L。なんかだいぶなんか納車時期が早まってる方が多くらしくって、ちょうど私3年後に納車されればちょうどいいんですけど、1年ぐらい早まっちゃったら、2台分離れてなんでよっていう感じなんですけど、まあ、今日はここら辺で終わりにしたいかなと思います。またよろしくお願いします。